大久保に来てます。お姉ちゃんと甥っ子とランチを食べるので、この動画を今日は撮っていこうかなと思って、今待ち合わせしているところです。今日は日曜日だからすごくね人が多いわ。合流。とりあえずお店探しをします。登ってる。これってお持ち帰りできますか？できますか？あ、じゃあ、これとポテトをお持ち帰りして、あとこれは下げちゃって大丈夫です。仕事、まあ仕事は忙しい。なんかやることがいっぱいある。楽しいけど。できる時間知ってるやん。あ、そうなんだ。うん、そうだね。このブログでさ、新大久保に行って、ランキング見たから。寝る方は全部韓国料理じゃなかったんだけど、意外といいラーメン料理とかネパール料理とか作りすぎたか、作りすぎたか、作りすぎたか、そういう街なんだね。ラーメン、確かにラーメンのイメージもあるわ。ラーメンのイメージもおいしい。なんか久しぶりに食べたら結構離れる。これにしたいの。かき氷、かき氷。かき氷、かき氷好きだから。かき氷食べるの？多分すっごい大きいと思うだろ。すっごい大きいかもしれない。食べれるんですね。でも甘いの本当好きだもんね。いいよ。あんま通らんし。そうなんよね。すっきりしてる方じゃない。ね、そうだよね。そう思う。子供。じゃあ何歳なの？4歳。5歳だよ。5歳だよ。夏で。早いね。信じられない。早いね。早いね。ね。まだまだ。なんか普通に喋るもんね。だって喋らなかったもんね、ちょっと前まで。じゃあ、みっちゃんの話しかりって。みっちゃん、保育園楽しい？ちょっと。なんでそんなテンションが上がってるの？保育園で何してる時が一番楽しい？ブロック。ブロック？おー、楽しそうだね。ブロックで何作ってるの？飛行機。おー。器用なんだね。ちごちごちゃんの食べ方ちょうだい。いいの？くれるの？おいしい。おちゃんすごいね、いっぱい食べたね。なんかちょっとさ、かき氷っていうよりもアイスみたいだね。うん、そうだよ。これ雪の味だよ。雪の味がする？雪だよ。これ雪なの？うん、そうだよ。7300円。おちゃん行こうか。じゃあ行きましょう。
今から新大久保で、まあ、ランチは食べたんで、とりあえずお腹いっぱいになったところで、ちょっと新大久保より離れたところに不思議な動物がいるペットショップがあるから、そこに遊びに行く。行きます。寒い。到着。いるいる。トゲトゲしてる。かわいい。みーちゃん何好き？みーちゃんどっちも好き。ワンちゃんも猫ちゃんも好き。ワンちゃんは猫ちゃん好き。かわいいかな。だいぶ暗い。もう夜よ。そろそろお家に帰ろう。